え、だって自分で嫌だなって思ってたら全然変えてくれた方がいい。見栄えもいいじゃん、やっぱ、まあ、かっこよくなるから、かっこよくなるからさらにイケメンになっちゃってキュンキュンしちゃう、ね、なる嫌いになる、はい、なんか本当の姿じゃないからならない。その顔が好きで付き合ってるわけで今は別にその顔なわけだからいいかなみたいな。ならない、外見より中身の方が大事。嫌いにはならない、嫌いにはならない。好きになってたら、まあもうそこも含めていいかな。嫌いにはならない。はやっぱり顔じゃなくて中身も大事。嫌いになります。お親からもらった顔なのに、うん、嫌いですね。はい、その元の自分の顔をごまかしてることが気に食わない。嫌いになります。やっぱ自分の顔であってこそ、なんかそれは真のかっこよさだと思うんで、なんか変わってかっこよくなっても別にかっこいいなって思わないと思う。言わないでほしい、やってても、うん、言わないでほしい。でその代わりなんかもうバレないやつやってほしい。ならない、ならない。別に顔が好きになったわけじゃないからいいかなって思って、なんかまあしたいならいいんじゃないかなっていう。別に嫌いにならない、中身が好きだから。知ったらちょっと引く。元のままでいてほしい。嫌いにはなりませんかね。まあ頑張って整形したんだから、まあそれはそれで本人の努力もあってってことだから、まあ嫌いにはなりますね。嫌いにはならない。過去に何かあったのかなって思います。韓国かヨーロッパ。ロシアあたりか、スイスとかフランスとか。東京ミックスドリンク、カミングス。